4545の福岡支部の岡村啓太です。よろしくお願いします。さあ岡村選手、前節終節期戦は予選突破の活躍でしたけれども、初戦いかがでしたか？楽しく季節から過ごすことができて良かったです。はい、そして今節は大村出走ということなんですけれども、優勝実績もありますが、相性イメージなどいかがですか？あんまり来ることないんで、あんまり印象は残ってないです。ナイターなんですけれども、ナイターは好きですか？ナイターは好きです。はい、そうなんですね。レーサーを目指したきっかけなどを伺いたいんですが。そうですね、きっかけですか？はい、きっかけ、同級生の影響もあります。同級生と言いますと、西山選手です。果たすだよって。そうですね。そうですね、幼稚園からずっと一緒です。はい、あ、結構長く一緒に。そうですね。そういったきっかけといいますか、彼が、中学の時に、ボートレーサーを目指してるっていうのが分かって、一緒になろうって言われたんですけど、僕はもう急に言われたもので先になっててっていうふうに返答して、はい、で後から追いかけたっていう。その西山選手のレースとか見て刺激受けたりとか。あ、そうですね。はい、シックス戦も一緒に走るレースありましたけれども、一緒に走るときはライバル心とかあったりするんですか？絶対負けたくないという気持ちで走ってます。そうなんですね。はい、その幼馴染だからこそ知る西山選手のエピソードとかあったりしますか？エピソードですか？はい、いや、もう昔から変わらずあんな感じなんで。あ、もうよく喋るよ。もうずっと変わってないと思います。幼稚園の頃から。幼稚園はあんま記憶ないんですけど、小学校の時も中学校の時も、あんな感じだと思います。あ、そうなんですね。はい、あ、もう変わらずといった。もう変わらずです。ちなみに岡村選手はポンコツ界では？僕はポンコツ界には入ってません。はい、そうなんですね。はい、加入予定などは？加入予定もありません。はい、わかりました。レーサーとのことなんですけれども、どなたが？弟が選手でいます。はい、あ、そうなんですね。岡村雅也選手。はい、練習とかは結構一緒にしたりはされたりしたんですか？そうですね、最初の頃は何回か行ったんですけど、はい、弟もちょっとプライドあるんで、はい、あんまり言うこと聞いてくれないんで。そうなんですね。はい、あんまり強要してもと思って、そのままにしてます。そうなんですね。はい、結構性格は全然違うような感じ。どうなんですかね、わからないですね。ちっちゃい頃は喧嘩とかよく食べたとか。あると思います。今は仲いいです。今は仲いいです。そうなんですね。はい、この選手は104期まで男女ともに実力レースは揃った104期だと思うんですけれども、どんな期ですか？104期ですか？はい、どんな期？少数精鋭ですか？あんまり人数いないんで、どうか。はい、そして長崎支部からは坪口選手が104期ご一緒だと思うんですけれども、坪口選手よく話されたりしますか？そうですね、一緒の説になればよく話してると思います。レースの話とか主に？そうですね、はい、レースの話とか、たわいもない話とか、いろいろと話してます。そうなんですね。そして岡村選手、デビュー節の4走目で初1着ということで、本当に素晴らしいと思うんですけれども、今でも覚えてらっしゃったりしますか？覚えてます。はい、スタートちゃんと行って、まくったと思います。はい、ここからはプライベートについてもちょっとお聞きしたいんですけれども、休みの日ってどんなことされたりしてますか？最近はちょっと怪我の影響あって、リハビリとかが主になってます。あ、そうなんですね。はい、それ結構室内で過ごされたりとか？時間があれば、外でバーベキューやったりはたまにはやってますけど、あんまり、そうですね、行ってないですね、どこにも。インドア派？アウトドア派？インドア、アウトドアって言われたらアウトドアと思ってますけど、はい、最近はあんまり活動的にはやってないです。本読んだりとかはされるんですか？本はほぼ読んでないと思います。読書とかですね、漫画とかも？漫画もですね、はい、
むしろ読める本を教えてほしいじゃあぜひぜひ皆さんにおすすめの本を、そうですね、はい、見せていただいてということで、はい、そして明日はバレンタインということなんですけれども、はい、チョコはもらいましたか？まあ、チョコはもらってないですし、あんまり好きじゃないので。そうなんですか？はい、ちょっと甘いものが苦手。いえ、チョコレートが苦手です。あー、そうなんですね。じゃあクッキーとかキャンディーとかそういうのは大丈夫？まあ、そういうのは比較的、はい、好きな方です。はい、優しければチョコ以外の甘いもの。そうですね、はい、お願いします。岡村選手、最後にファンの方へ一言いただいてもよろしいですか？はい、復帰してまだ間もないですけど、一生懸命走るので応援お願いします。はい、ありがとうございました。